ここまでの経緯を説明しておくと、この要塞に行くためのネザーゲートをまず最初作りました。で、一番最初、要塞を探しに来た時に作ったんで、ちょっと離れたところ、向こう側の、ちょっと離れたところに生成されました。それから要塞を見つけて、で、要塞たどり着きました。で、ネザーゲート作って、で、この中入ったら、一番最初に生成した向こうにあったネザーゲートにつながるネザー側のネザーゲート、そこに出ました。で、向こう側の、ネザーゲートを壊して、こっち側からネザーゲート入って、で、戻ってきたら本来こことつながるはずなんよ。で、ここからそもそもネザーの方ちゃんと行けてるからね。でもなぜか、一番最初に生成したあそこ周辺に新しく生成されてたんよ。で、それから放置してて、でもさすがにエンドに行く機会がね、増えて、ちょっと不便すぎるなと思って、今日整え始めました。で、一通り、やったことは、まあ、アーカイブ見てもらうとして、結果、ネザー側のやつを壊して、まあ、もちろんオーバーワールドの向こう側のも壊して、で、ここから入りました。で、ここ今正確なこの辺りの座標4893のマイナス2165、これ8分の1にしたネザーの座標になるんで、その正確なネザーの座標を持ってネザー側でネザーゲートを作り直しました。もともとあった方、ネザー側のもともとあった方のネザーゲートも壊して、で、作って、で、まあ紆余曲折あったけど、戻ってきたら戻れましたという状況で、まあ、ちょっとこのワールドの場合ちょっと特殊なんだけど、地下の一番低いところに 128x も z も128単位で、通路を作っていくとよ、その5番の目上に。で、ちょっとこいつもう一回ちゃんと戻ってみようか。5番の目上に通路を作っていってるんだけど、それで本来いけたはずなんよ。一番最初に作ったネザー側のネザーゲートはその法則に沿って作っとったん。でもなぜかこことつながらないから、最適な場所に作ったんだけど、やっぱりその法則にのっとってやりたいんで、一旦ここ壊します。一旦ここ壊して、本来あったところのやつを起動してみて、それでもまだ謎の洞窟に出るようであれば、もうこっちを生かすしかないけど、本来避けたい、法則通りに行きたい。で、ちょっとその法則通りの場所の方に行こうかなと。ここ近いんよ。で、この近さだから本来その手順通りにやれば大丈夫なはずじゃん。で、これで向こうのネザーゲートに出ないとおかしいじゃん、普通に考えて。これで要塞に出ないっていうのが。で、いきますよ。これで出てくれれば何の問題もないんよ。やりました。出てくれ、頼む頼む頼むよ。やっぱダメなんだね。ダメらしいわ、この感じよ。もう無理らしいわ、どうやっても。で、この一応このアーカイブ切り替える前にやったことは、その128単位の法則にのっとって、ネザーゲートを生成したんよ。それに合うように。で、2個作ってみたんだけど、どっちもダメだった。どっちもダメだったんで、まあしゃあないか。あ、てかでもあれか、曲がってないところに作ってないかな？2個ということは。本来、もう1個向こうに行った先のところにも作れるか。そこ作ってみようかな。
何なんだろうね、これ。なんでそこなんだろう。もっと近いところがあるのに。ダメですね。ねえ。気持ち悪いんよね。ここまでその法則でやってきとるから。でもかといって、向こうから毎回 ねえ、走っていくっていうのもバカバカしいしね。面倒すぎるし。どうすればいいんだっけ。こっち側は残した状態で、まあ最悪あそこにやればいけるっていうのは分かったから。手前と直線。手前にも作ってんのかな。やばい、来る。128手前と、あれあったっけ、黒曜石。あ、危ね、ちょうど2個あるわ。640だから、あ、違う、こっちか。256だから、あ、どちらかというとこっちの方が近いのか。ここ曲がったとこだから。だからここの、曲がる前のところ、何番だっけ？ 256 の、384か。384のところに作ろうか。ここに作ってなかったね、そういえば。384。忘れてたな。そもそもここが一番近い、一番可能性が高かったのか。ここか、もう一個手前側。向こうの。いや、手前よりこっちか。どちらかというとこっち寄りだったんだもんな。ただ、そのチャンクの境目とかの、チャンクの境目が関係してるんだとしたら、まあでもこっち側、こっち寄りだから、こっちが近いのには間違いないよな。よくわからんな。これでいけると非常にありがたい。でも可能性はなくはない。さあ来い。ぶんなかった。今の いやマジ、ぶねー、これ行く可能性あったな。罠すぎるだろう。値下げと相手からしばらく見えないんだよね。罠すぎるって。危なかった今。遠いですね。さすがに遠いね。で、こっちか。手前側は可能性低いよね。チャンクの境目が関係してるんだとしたら、手前側なわけないもんな。まあどうせでも地図埋めに行くときにネザーゲート用意しないといけないから、行くだけ行っとこうか。256の月128か。ちょうど1個分あるしな。そっか。128。いや、翻弄されとるわ。危ない。
だけ無効に作るしかないってことよね。どっちも共存させたらどうなるんだろう。まあ、最悪あそこに出るだけだからどっちも残してみようかな。まあ結果一緒だと思うけどあんま変わんないはずだよね。どっちも残したらこっち側のこの正規のルートから行ったやつは洞窟に行って、だからあれは干渉しないってことよね。要は干渉するとおかしいもんね。あの近さで干渉しないってことよね。今までないパターンなんやな。多分関係ないけど一応生成しとこう。やっぱ圧倒的に洞窟に出る確率が高いね。え、溶岩これ怖いんだけど。一応スニークしてるよね。出れねー。出れんのんだけど、ちょっと待って。スニークしてます。え、下がないんじゃないこれ。どんなとこに出てんだよ。スニークしたら下がなかった。え、要塞じゃないわ。あれだ。炭鉱だ。じゃあ廃鉱だ。こっち側、不正どこ。しっかり落ちないようにね。廃坑がある。ダメだったなぁ。じゃあ、ちょっと。元の方行こっか。一応あそこは繋がったから、問題はないはず。ややこしいなぁ。こっちだね。256。非常にややこしいことになってる。ここ一旦壊した方がいいかな。あれ壊さずに向こうから行ったらどうなるんだろう。まあでも何にしても壊した方がいいか。え、でも、え、ちょ、壊さずに行ってみよう。壊さずに行ってこっちつけたら、普通に考えて洞窟の方に出るはずだよな。これでも洞窟に出ないんだったら、とんでもなく何かしらかの力が働いとるぞ。あ、いや、スライムの音がする。要塞だなこれ。干渉しない何かしらかの力が働いとるわ。干渉しないもん。スライムってこんだけ落ちたらどうなるんだろう。エンドへ、エンドへようこそ。エンド行くんだ、スライム。エンド初じゃない、スライム。初めて人類が宇宙に到達したかのような。おおすごい瞬間を見てしまった。こっち、こっから、なんか当たり判定がある。一段高くしてジャンプしたらさ、入れるんじゃねってちょっと思ったんだけど、謎の当たり判定があるな。
じゃあこれ干渉しないのか。あはは。入ってたの。なんで干渉線なんだろう、この距離で。仕様が変わったとかじゃねえよな。仕様が変わったにしてもおかしいんだよな。611を271だから、いや、干渉してないわ。もう干渉してないならいっか。じゃあ、逆に、共存できるってことだもんな。時間空いたら忘れそうだけど。まあ、いけるらしいよ。一応、ここまでは来れるようになったってことで、いいのか。あ、でもやっと直で来れるようになったな。じゃあまあいいや。行けるならいいや。で、地下の、5番の目状の法則も破らなくて済んだし。じゃあどうしよっかな。要塞までの道のりを整えたいんで、一体7も入れて、ネザー側ちょっと整えようかな。ここに来るまでの道幅とか、そういったものを。アーカイブ切り替えようか。切り替えて、でここに直で上からずっとこの道は、でももうここにしか使わないだろうから、これメモってるかな。612のマイナス271の一応高さが5で。ちょっとアーカイブ切り替えて、ここに来るまでの道を整えるわ。